みやちゃんどこですか？みやちゃん。あれ、冷蔵庫が開いている。もしや。みやちゃん、冷蔵庫に座って何してるの？涼しいそこ。みーちゃん。みやちゃんダメよ。みーちゃんダメ。寒い寒い。ほら、みーちゃん。もう一人で冷蔵庫が開けれるようになったのね。ダメだよ。